親父誰だか知らねえが産んでしまえば買い物。こんな村でなきゃ埋めたもの。それでも腹膨らまして耐えた。多分豆腐屋の藤次郎だろうが、まさか名前を挙げるわけにはいかねえし、こんな村でなきゃ埋めたもの。親父だらだか知らねえが、産んでしまえば可愛いだろうに、我慢できなく納屋行く、納屋で産んでしもった。草刈り釜でへその緒切って、かわいそうだと泣いてみた。ママすぐに飛んできて、誰の子だすぐ殺せ。てめえの腹痛くしたな。どんな子でもかわいいもの、産んでしまえばかわいいもの、誰の子だすぐ殺せなんて。涙も出ないよ。こんな村でなきゃ埋めたもの。カラス鳴くだけの村に、隣の姉は19でガキを産んだと言えば恥だろうに、こんな村でなきゃ埋めたもの。誰が誰がこんな村へ埋めといた。聞こえてくる、誰がこんな村へ埋めといた。と殺した子供の声がする。